煙が出てる。
丈夫？汗かいてるけど鼻からいいよ。もしか考えてないんだけど。何？いつは今焼くのかな。まだ使ってでもいいよ、まだ明るいから。これもいつやってさ、シンくんも近くに来たら寒いよ。でさ、ここってさ、まだ肉だよ。肉？うん。そうなの？寒い。切ってもいいよ。大丈夫だよ。すごいね、人。先生かもしれない。肉焼く？肉焼く？うん。
最悪真ん中にくっついてる。なんか絶対いいよね。この辺のいいんじゃない？いいな。マフラー巻いないように気をつけてね。この感じがこの時間いいね。まだ90とかね。焼けるまで時間かかるよ。あんま油ないんだよね。油ない。なんかもう一個のサーモンも一緒だったんだよね。なんか油ありそうなイメージだよね。多分ここら辺はそっち側に行ってないのかな。圧がない？まだいるの？これ入ったよ。何してんだろう。こっち側行こうか。その方がいいと思う。別に。任せる。こなんだよ。膝が映ってるぐらい。膝が映ってるぐらい。まあ食べられる。何か？足する？これか。塩コショウかける？食べてみてください。食べてみてください。食べてみて。味ついてる。味ついてる？うん。
油出てこないじゃん。ね。ん？やっぱりよ。焼き芋まだ無理？なんか素朴な味がしていい。これだと焼き芋多分食いそうだね。なあ、ごめん。え？あえ、ないじゃん。美味しい。うん。チーズ買うの忘れちゃったよ。あ。もうみんないなくなった。水引けたね、だいぶ。食べて。やる？いい感じする？歌詞さ、それ使ったら新しいの出そうよ。あん。皿どうする？別のやつ？別の。別のやつ？これ撮影するからさ、聞こえなきゃね。それ食べる用だからさ、それいい？大体の方に。そういうこと？これ。ちょっと赤みあるけど。
食べれるところは食べれますよ。食べたよ。うん、食べよう。はい。じゃあ、こっち行く？山もいいかけて。いいな。まあ、声が拾っちゃうから俺の名前呼ばんねえ。おお、いいな。レモン買ってそれからやってるの。よいしょ。食べて。もうちょっと塩コショウかける？ない。はい、これちょっとね。食べて。はい。今も食べるし。食べて、食べて。だって牛タンすごい色が良かったじゃん。落ちる落ちる、これ落ちるよ。こっちも途中でしてんじゃん、店の火出てるよ。そうなの？真正面の白いお店、火出てるじゃん、このはい。わかんない？わかんない。出てるよ、入り口付近にほら。はい。牛タンもうちょっと買えばよかったね。今度は火がついてよかったね。ね。この強いね、結構。よく食べる肉。アルミとかはいいか別に。そうだよ。移さなきゃいけない。
これまだ繰り返すかな。ライト丸いやつだな。繰り返す。クリームライトここに挟めない。パカッと固めるじゃん。あ、クリクリ。危ないね。かな。そうだね。良さそうじゃない？アルミホイル巻く？いいよ。うまい。自分で調整する？うん、適当にかけていい。あ？かけていいよ。いい？うん。普通のお皿持ってこよっか？大丈夫よ。これで食べるの？マジ？レモンはかける？あ、そうだね。かける？うん。でも美味しいよね。どんぐらい？やばいよ。一人よ。いける？二人。大丈いける？うん。火取ってる？うん。そう。30%。30でも大丈夫なの？ラムって。わかんない。レモンうまい。ね。ほんとまだ赤みあったけど大丈夫？うん？赤みあったけど。大丈夫。
大丈夫なの？生でも牛肉と一緒？終わんないな。調べてみる？いや豚肉は危ないって言うじゃん。うん。ちょっと言っていい？あのトイレ絶対こうやからね。うん。ね。ラム買って正解だよ。ここに入れてさ、近くでやればさ、温まるんじゃない？うん。つければいいじゃん。下にネジ落としたかもしれない。下にネジ落としたかも。ネジ？何のネジ？これ、ここら辺についてる。見当たらないんだよ。ここら辺とかじゃないの？今会った時に。あった。あった？よかった。持ってよっか？つける？今つける？その中に入れたら落ちるから私持ってよっか？これこの中入れてもいい？ジップロック。